MacBook でクリエイティブはかどっていますか？ MacBook のモニターはもちろん美しいですが、どうしても制約のある作業範囲で自分のクリエイティビティが発揮できないと思っている人いませんか？そんなあなた、ぜひ外部モニターを検討してはいかがでしょうか？ということで本日はですね、こちら BenQ のモニター MA270U、 見た目や機能が Mac のために作られたと言っても過言ではないほどベストマッチですね。そんな Mac のために作られたと言ってもいいモニター、今回はご紹介していきます。はい、ということで皆さんこんにちは。本日も動画ご覧いただきありがとうございます。キーボードは文房具、 Mac 使用歴30年の山カフェです。本日はですね、 MA270U を BenQ さんからレビュー用に送っていただきました。ありがとうございます。詳細は概要欄にリンク貼っておきます。それでは早速チェックしていきましょう。まずね、セットアップと付属品ですね。箱から出して足のセットアップは非常に簡単ですね。ベッド工具は一切必要ありません。組み立てが苦手な人でも安心してセットアップ可能だと思います。まあ、ですけどね、ディスプレイは結構重いですので取り扱いには十分注意してください。付属品は HDMI ケーブルと USB3.2Gen1 の Type-C ケーブルが1本と保証書関係がついてきております。外観チェックいっておきましょう。3ペンベゼルレスは見た目もすっきりですごくいいですよね。画面下のベゼルは若干ね、これが惜しいんですけども、太くなっていて、BenQのロゴがありますが、ロゴ自体はかなり控えめだと思います。できれば4ペンベゼルレスだと最高でしたね。まあ、ですけども、実際にね、マルチモニターにした時はかなり違和感なく、複数モニターでの作業がはかどると思います。今回僕はですね、同じく BenQ のクリエイター向けのディスプレイの PD2725U を並べて作業をしておりました。結構ですね、やっぱり迫力があって、とてもね、作業はしやすいと思います。そしてモニターの下にはですね、電源ボタンや画面調整用のコントローラー、スピーカー、そして USB-A ポートとヘッドホンジャックがあります。天面のベゼルの上には明るさセンサーがついています。モニターの背面とかですね、台座部分はシルバーに統一されていて、Mac との相性がバッチリですね。台座部分の手前がですね、ラバーパッドになっていて、MacBook の置き場にも最適かなと思います。まあ、MacBook だけじゃなくてもね、例えばメガネなんか置いてもいいのかなと思いました。接続性をチェックしておきましょう。HDMI が2つと USB-C が2つですね、90W と 15W の給電が可能です。USB-A は2つで、モニターの下と背面に1つずつあります。そしてヘッドフォンジャックですね。USB-C は2つあるんですけども、画面表示できるのは 90W の方だけです。15W の方は給電とデータ通信だけが可能ですね。なので、この 15W の方に iPad とかつなげても、これ表示ができないという感じですね。で、ここで MacBook の充電ワットとモニターの給電の関係をチェックしておきましょう。この動画の原稿書いてる時点の情報でいきますね。MacBook Air の給電は 30W もしくは 35W ですね。そして MacBook Pro 14インチが 70W での給電。16インチが 140W での給電となるわけですね。16インチで作業する場合は、MA270U からの給電では足りなくなることもあるかもしれません。僕の個人的な作業環境でいくと、僕はですね、M1 Max MacBook Pro 16インチを使っているので、160W の給電が必要なんですが、あくまで僕の作業だと、充電が足りなくなるということはなかったです。台座のチェックをしておきましょう。最初に言った通り、台座のセットアップは簡単です。台座はですね、高さ調整、回転、角度調整ができます。高さ調整は 115mm ですね。ティルトはマイナス5度から20度まで。スイベルが左右の15度ですね。ピボットも対応していますので、縦長ディスプレイとして使用することも可能です。で、正直なことを言うと、スイベルはもうちょっと左右に触れても良かったかなという気はしますね。
台座部分はベサ対応になっていますので、モニターアームを使うという人も、もちろん安心して使うことができます。カラーモードについてもちょっとチェックしておきましょう。 MBook、 ディスプレイ P3、 sRGB、 シネマ、ゲーム、コーディング、e-paper、 そしてユーザーが独自に決められるユーザー定義ですね。特に MBook は MacBook のために作られたと言ってもいいほど、 MacBook との画面の色味がバッチリ合うように調整されているわけですね。 Mac のモニターも使って MA270 も使うというようなデュアル構成の場合にはすごくねシームレスに使えると思います。で、個人的に気に入っているのはコーディングモードですね。かなり暗めにね、明るさが落ちて、そして暖色系の色合いになるんですよね。カラーの正確さというよりも文字の入力するとかプログラミングするとかっていう時にとても目に優しいと思いました。で、ここでですね、数値的なスペックちょっとおさらいしておきましょう。解像度は 4K3840×2160 ピクセル、輝度は400カンデラ平方メートル、HDR は HDR10 ベサディスプレイ HDR400 に対応、視野角178度、応答速度5ミリ秒、コントラスト比1200対1、リフレッシュレート 60Hz、 色域 sRGB99%、 P395% となっています。勉強といえばアイケアにも力を入れているわけですね。画面のこの表面処理がですね、ナノマットパネルということで、集中力を妨げる光の反射を抑えてくれるのも嬉しい機能です。TUV リフレクションフリー認証を取得して、それからブルーライト軽減やフリッカーフリー認証なんかも取得しているわけですね。MA270U の利便性の高さというのは、ディスプレイパイロット2というね、アプリにあるんですよ。で、このアプリをインストールすることで Mac 上でモニターをコントロールすることが可能になるわけですね。このディスプレイパイロット2での連携が Mac のために作られたと言っても過言ではありません。解像度や明るさのコントロール、ボリュームコントロールなんかがね可能なんですよね。またこのモニターのね USB-C での常時給電をオンにするかオフにするかなんていう設定もできるわけですね。ディスプレイパイロット2はですね、いくつもの設定が可能なので、詳細はね概要欄にあるリンクから飛んでいただきたいんですけども、その中でも僕が特に便利だなと思って使っている機能を紹介します。まずですね、 MacBook から明るさコントロールができちゃうわけですね。で、 MacBook のモニターの変更っていうのはできるのは当たり前なんですけども、外部モニターの明るさを変更できるっていうのはすごく嬉しいですよね。特にこう MacBook についているね明るさコントロールのボタンでこのモニターの設定が変更できちゃうわけです。で、この機能の一つにフォーカシンクっていうものかなっていう機能があるんですよね。これですね、 Mac の集中モードと連動してモニターの設定変更が可能なんですよね。で、僕の使い方だとですね、フォーカスモードで仕事モードっていうのを Mac 上で作っています。で、この後ね、このディスプレイパイロット2で新しく作ったこの仕事モードに対してディスプレイの設定をね、どういうふうに変更するかっていうのを行うわけですね。で、僕の場合は、テキスト入力とか、それからあまり色にこだわらない作業の場合に、ブルーライト軽減とか、それからモードをコーディングにするとかっていうのをオンに自動で変更するようにしています。その他のですね、便利機能としては、ウィンドウの自動配置ができるようになったり、それから周囲の明るさに応じて自動でモニターの明るさ調整を行う機能なんていうのがね、かなり便利機能で満載しております。もちろんこのね、コントローラーでやることもできるんですけど、ここはあくまでも簡易で、 MA270U の場合は基本的にはアプリで全部やろうというのが基本コンセプトですね。勉強はですね、独自の高音質サウンドシステムのトレボロオーディオシステムというのを持っているわけですね。で、このサウンドシステムのおかげで一般的なね、このモニターの付属のスピーカーよりは高音質な音を聞かせてくれることが可能です。サウンドモードもいくつか用意されていてですね、シーンに応じて設定を変えることでより迫力のある臨場感のあるサウンドを聞くことができます。勉強にはエンタメ志向の EW3280U とか、僕も使ってるんですけど、
まあ、そういったね、よりこのトレボロオーディオシステムの音の迫力のあるやつがありますので、そちらと比較すると若干ね、ビジネス寄りの音かなという気はしますね。気になる点もありますので、いくつかシェアしておきます。個人的にはですが、USB ハブ機能としてもうちょっと USB ポートがあってもよかったかなとは思いますね。まあ、勉強とすればですね、USB ハブだと B クリエイタス DP1310 があるので、まあ、こっちを使ってね、みたいな感じなのかもしれませんね。それから USB-C ポートの構成なんですけど、このモニターとつなぐ方ではない、もう一個の方ですね。こっちがですね、3.2 と 2.0 の切り替えが可能なんですが、3.2 に切り替えてしまうと、リフレッシュレートが 30Hz になるということですね。まあ、実際にチェックしてみたところだと、60Hz でも動作しているようには見えるんですが、ちらつきなどが出る場合もあるらしくて、まあ、30Hz 運用にした方が無難かなと思います。Mac のために作られたとはいえですね、もちろん Windows でも利用することは可能です。ディスプレイパイロット2はですね、Windows にも用意されていますので、全機能ではないですけども、Windows でも使うことができます。ということで、Mac に最適なカラーモードの MBook モードを搭載したり、ディスプレイパイロット2によるアプリケーションによるディスプレイの設定や、集中モードの切り替えによるモニター環境の設定変更など、日常の作業の中でかゆいところに手が届くようなモニターとなっているわけですね。はい、ということでお値段チェックしておきましょう。勉強サイトでチェックしております。お値段が税込み87,000円ですね。見た目も機能も Mac に特化していますので、 Mac ユーザーの方はですね、購入の際ぜひ検討してみてはいかがでしょうか。詳細はね、概要欄にリンク貼っておきますので、よかったらチェックしてみてください。はい、ということで質問ある方はコメント欄まで、チャンネル登録まだない人はチャンネル登録をして次の動画をお待ちください。それでは次の動画でお会いしましょう。さよなら。